皆さんこんにちは。元騎手の滝川寿喜也さんの公式 X において2024年8月19日の投稿が意味深、不吉などとして現在話題になっているようです。つい先日 JRA 所属の騎手だった角田太賀さんが亡くなっていたことで衝撃を受けたファンの方が多くいたようですが、滝川寿喜也さんの投稿についても不安になっている方が多くいるようです。今回は滝川寿喜也さんの意味深な投稿やそこから考えられる最悪の可能性など滝川寿喜也さんに何が起きているのかについてもご紹介していきます。現在話題になっている公式 X の投稿は以下のようなものです。現在懸命な治療のため復帰時期は未定です。すでにご存知の方もいるとは思いますが、極めて深刻な状態が続いておりますので、たくさんお問い合わせいただいている TJ 競馬のポイントの方に関しましては、予想配信がなくなった場合に関しましては現金振込にて返金をいたしますのでご了承くださいませ。この公式からの発表に関して滝川寿喜也さんのファンだから復帰待ってます事件など心配する声が多数寄せられていました。ですがこの発表の少し前の15日に滝川寿喜也さんは同 X のアカウントにおいて、みんな幸せになれますようにと意味深な投稿をしており、さらにそれより2日後の17日には代理人が同アカウントを通じて、本日から予想配信を休業します、代理人からの報告となります、休業理由の詳細は伏せさせていただきますと報告していた状況となっていました。そして19日に改めて更新されたのが先ほどご紹介した公式の発表です。一体何があったのかとても気になりますが、現時点で公式からはツイートの内容以外の情報は何も発表されておらず、ニュース等の報道にもなってはいないようです。そこで滝川寿喜也さんに何があったのかを調べてみると、とある掲示板で気になる書き込みが見つかりました。そちらの書き込みでは、よく自作自演に使われている本人の別赤たちの会話によると、昨夜家族が車で花火大会に行こうとしたところ、車内でドライアイス中毒で倒れている滝川を発見し、意識不明のまま緊急搬送されたとのことというものがありました。ドライアイス中毒とは、吸入する空気中の二酸化炭素濃度が高い場合、呼気への二酸化炭素の排出が阻害されることにより人体に中毒症状が現れ、生命に危険が及ぶもので、二酸化炭素中毒は酸素濃度が十分にあっても生じるとされており、高濃度の二酸化炭素はそれ自体の有害性が過去の事故などから知られています。そのため先ほどの書き込みが本当であれば、滝川寿喜也さんは大量のドライアイス中毒とともに窓を開けず密閉された車内にいたことでドライアイス中毒になったということが考えられます。また最初にご紹介した公式 X の滝川寿喜也さんのツイートにも、ドライアイスの件はほんまやったんか、最近そういうの多いな、ドライアイスの件は本当ですか、などというコメントがされています。たとえドライアイス中毒でなかったとしても、投稿内容の深刻さからするに生命が脅かされている状態であることは間違いないのかもしれません。また確実な情報ではないものの、掲示板のコメントなどでは、滝川寿喜也さんはすでに亡くなっているというようなコメントも複数見られましたが、現時点で発表がないことについては、発表のタイミングはこんなもんだろう、死んだっぽいと、医学的に死にましたの意味が違うからな、そりゃ JRA も発表できんよ、などの意見が出ています。その一方で滝川寿喜也さんの一連のツイートやネットで書き込まれているような車で見つかった際の不可解な状況などには、自殺の可能性を疑う声も出ているようです。そもそも滝川寿喜也さんは2024年8月に入ってからのつい最近も大きな話題になっていました。それは JRA の発表前に角田太賀騎手の休止を X でポストした時です。角田太賀騎手は8月1日20時半頃に函館競馬場に車で侵入し、8月2日16時頃に騎乗停止処分が発表されましたが、8月10日に JRA より公式に休正が発表されています。 JRA は詳細は遺族の希望により公表しないとしていましたが、実際にはその1週間前にはすでに角田太賀騎手の死と死因が電車事故であることが噂されていたのです。公式な発表がない中で角田太賀騎手の休止を発表したことについて、警察の身元確認が済んでいないのに人の生死をこんな風に告げるなんてなど咎める声が多く出ていたり、生存確認が取れたというポストが出る中で、藤田真嗣さんと滝川寿喜也さんはそれぞれに、情報が間違いだったら坊主にする、
情報が間違いだったら1億円配るとポストしたことで、他人の生死をギャンブルにしているのかとさらに炎上していたのです。結局 JRA による公式の発表で角田大河騎手の急死だと確認された後も、 SNS をはじめとして多くの人がモヤモヤとしたようです。不穏な動きが見られる競馬界ですが、ここからは滝川寿希也さんがどのような人物だったのかについて迫っていきましょう。滝川寿希也さんは元騎手であり、現在は競馬評論家として活動しています。1995年8月2日に神奈川県川崎市で生まれ、地方競馬教養センターという養成所の91期生としてデビューしています。デビュー後のレースでは数々の輝かしい功績を残しました。2014年ローレル賞では絶対領域に乗り2着、2017年ひまわり賞では BB スペースに乗り1着といった成績で通算501勝を記録して、最年少リーディングジョッキーにも輝きました。そして2019年3月、滝川寿希也さんは自身のツイッターで突如引退の考えを公表。そちらで語られた理由としては、地方競馬全国協会と揉めており、片方が嘘をついていたことが判明したからというものでした。詳しい内容までは公表されていなかったものの、どうやら詐欺師と言われているグレーな人との関係を注意されてしまったという背景があったようです。滝川寿希也さんからしたら、友人を悪く言われてしまったために腹が立ってしまったのかもしれません。また過去にはこんなツイートもありました。楽しく生きたいよねみんな、それでいいと思う。正直辞めたら何するとかいろいろあるとも思うけど、辞めた後のことも昔から考えて生きてきたから問題はない。先日主催者にも辞める方向で行きますとお伝えしました。考えてくださいと言われましたが、考えるのはあなた方だ。こういった投稿が続いた後、結果的に2019年8月16日をもって騎手免許取り消し申請が受理されて引退してしまっています。また神奈川県川崎競馬組合も詳細な引退理由は明らかにしていませんが、滝川寿希也さんには問題行動があったとされており、彼が特定の馬の名前を挙げて単勝500万円いきますとツイートしたり、職業批判を行うなど競馬法に違反するツイートを繰り返していたことや、知人とみられる人物の YouTube で行われた発言でも競馬法に違反する内容が含まれていたことなどで行動が問題視されていたといいます。その後引退してからは SNS や YouTube において競馬予想家として、またブラックダイアリーという競馬バーの社長も務めていました。ですが実は滝川寿希也さんは SNS 等で数々の炎上を起こしてきた人物としても知られています。特にスキルビングの心不全を受けてのツイートでは大炎上していたようです。現在は消されてしまっているツイートですが、どのようなものだったのでしょうか。こちらについて調べてみると、2023年5月28日に開催された第90回日本ダービーでのこと、当日2番人気の競走馬スキルビングがゴール直後に心不全を起こして、そのまま目を覚ますことはなかったことに対して、ネットや SNS では悲しみの声が多数上がりました。しかし滝川寿希也さんのツイートは世間の声とは一味違うものだったようです。その内容は、スキルビングで悲しんでる奴への怒りがあるよ、なんでお前ら金かける対象にして、人間のエゴで娯楽の博打の駒にして、死んだら悲しんでんの、都合良すぎ、被害者ずらしすぎ、虫図が走る、頭痛い、サイコパスかよ。これはかなりトゲのあるツイートであり、ショッキングなシーンを目の当たりにして悲しい気持ちになったファンからすれば怒り奮闘なのも納得できます。しかしその次のツイートでは、まずこの時点で俺に悲しむ権利なんて一生ないわな、騎手やってる以上故障は自分が殺したのも同じ、殺した本人が悲しんでたら相手の遺族に殴られるよな、命かけて走ってる対象を人間の娯楽にして遊んでるんだから、死んだ馬からしたら競馬買ってる人全員殺してやりたい気持ちになるよな。こちらは1回目のツイートで言い過ぎたため、2つ目以降のツイートで自虐して1回目のツイートをマイルドにしようとしたのでしょう。しかし2つ目のツイートでは、当時スキルビングに乗っていたルメール騎手を批判することにもなってしまい、結果的に火に油を注いでしまいました。そんな滝川寿希也さんですが、過去に結婚歴があることが分かっています。滝川寿希也さん自身は結婚発表などはしていないものの、結婚後に奥さんやお子さん関係のツイートをしていたことで既婚者だと確定したようです。具体的な結婚時期は分かっていませんが、バレンタインが結婚記念日だということや24歳で結婚したという発言もあったため、2020年の2月14日に結婚した可能性が高いと思われます。
また滝川寿希也さんは過去に女性関係を暴露されたことがありました。それは2020年2月27日に投稿された動画で、滝川寿希也さんが既婚者を隠して女遊びしているという内容だったようです。ですが現在この動画は削除されており、詳しい内容を確認することはできなくなっています。こちらの動画内では滝川寿希也さんがハニトラ女性に送った LINE のトーク画面が晒されていた模様です。この動画が出た直後は滝川寿希也さんが奥さんと離婚するのではと噂されていたようですが、この動画が理由で離婚することはなかったようです。ですが滝川寿希也さんは2023年3月8日に突然離婚調停中であることを公表します。なお離婚理由は公表されていませんでした。しかし滝川寿希也さんは以前夫婦喧嘩の内容をツイートしたことがありました。そのツイートは滝川寿希也さんがキャバクラに行ったことを奥さんに責められたという内容だったそうです。キャバクラは付き合いで行っただけだったようですが、2021年の4、5月頃に喧嘩になったといいます。喧嘩ツイートも一部は削除されており、具体的な時系列などは分かっていません。ただ滝川寿希也さんの奥さんは嫉妬深く、仕事や接待だったとしても女性がいる店に行くのが嫌なタイプだったそうです。そして夫婦仲はどんどん悪くなっていったといいます。こういった不仲状態が続いたことで結果的には離婚に至ってしまったようですね。2023年の時点で離婚調停中とのことで、かなり泥沼化していたようなので完全な離婚までは時間がかかるとも言われていたようです。また滝川寿希也さんと奥さんの間には2020年7月26日に男の子が誕生しています。お子さんを大切に育てていたようですが、それでも離婚してしまったことは残念でなりません。また親権がどちらに渡ったのかなども言及されてはいないようです。もしかしたら現在話題となっている意味深投稿や公式での発表についても離婚調停のダメージもあったのかもしれません。いかがでしたか。今回は滝川寿希也さんの意味深な投稿やそこから考えられる自殺の可能性など、滝川寿希也さんに何が起きているのかについて、また経歴や結婚相手などについてもご紹介してきました。現在公式から詳細が発表されているわけではないので、ファンなどをはじめとして何もわからない状態となってしまっていますが、こちらについては今後の発表を待つしかなさそうです。ここ最近になって日本を大きく騒がせている競馬界ですが、一体何が起こっているのでしょうか。今後の発表にも大きな注目が集まっています。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。